はいどうも皆さんこんにちは、ピヨチチャンネル、ペネシのピヨタです。さあ今回もスプラトゥーン3マッチやっていきたいと思います。今回やっていくのはこちらの武器です。 A3 リールガン D となります。こちらはサブスプラッシュシールドスペシャルグレバリ、なんという守りの武器でしょう。ちなみになんですが、本家の H3 リールガンの方もですね、実は本家の H3 の方もね、こちらですね、ポイントセンサーエナスタとね、攻撃力がないサブスペをもらってるんですよね。まあ一応そういう状態であればサブでダメージを与えられるスプラッシュシールドをもらってるので、サブの攻撃力はリールガンの D の方が高い。いやっていう感じですが、まあメインがかなり使いこなせればシューター種最強レベルなので、まあ守りの状態でもうまく使いこなせれば強いです。はい、ということで今回はインク効率アップサブ、インク効率アップメイン、そしてスペゾーでやっていきたいと思います。それではガチホコバトルいきましょう。あとちょっとお詫びと訂正なのですが、前回の方の動画コメント欄概要欄の方にもね、記載させていただきましたが、デュアルスイーパーカスタムのことをデュアルスイーパーコラボというようにね、何度も呼んでいたということがありまして申し訳ございませんでした。ちょっとねそこら辺は気をつけていかないと、使い手の方に申し訳ないですからね。ということで申し訳ございませんでした。まあということでね、ちょっと気をつけてはいきたいんですけどね、デュアカスって呼んでんのにデュアルスイーパーコラボって言うんだもん、正式名称で。えって思った。自分でお前は何を言っているんだっていうことに陥りました。さあ珍しい S ブラスト急にいますね。さあお相手は若葉シューターバレルスピナーデコスプラシューター、そして、普通のジェットスイーパーですね、無印。ちょっとここ割にはちょっ下手くそー、上減った、いや下手すぎる。なんてったってプロデューサー石野田球。さあこいつはどのルールだと活躍できるのかっていうのがいまいちちょっと把握しきれてない武器なんですよね、僕からすると。おいおい、なんかやられてないか。足元塗りがすーげえ難しいのこれ。きついよ、対面がきついよ。3発ずつ打つっていうのとね、 L3 と H3 とかあるんだけど、その H3 リールガンだったらやれることがね、 H3 と L3 の部分のその違いが結構何がいるの何がいるの何が起こってんの。いや、ちょっと待て、ちょ待てよ。はぁ、潰されたー、ちょ待てよー、死んじまうって。うわー、こういう時こそシールドでってことなんだろうけどさ、メインの動きづらさがシールドの扱いづらさにつながってくる。ワイドの方が使いやすいぞシールド。これさあいったー、ナイスセー。タンクやるのが一番いいんだろうけどさ、タンクをやれる機動力がねえの。51カウントだからな。うまい、ここ
あ、完全にやられた。あそこ引っ込むタイミング、いや、そもそもホコアリをこいつはやるべきなのか。シールドで援護するのに徹した方が良さそうな気もするな。ここから先よ、通さねえ。通ってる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 って倒した。ホコだけ止めたわ。さあ、ナイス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 、すい、吸われたー。待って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 、ナイス、うまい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 。だがこれ普通に守ってばっかじゃきついってばよ。オッケー、なんでやられてんの。取りま、あ、取れてないし。僕がホコ持つ方が良さそうかな。うわー、あったのか。マジで見えてなかった。視界がふねー、狭すぎる。行かせるかよ。でかっこよく敵の侵入を防げるようにしてればよかったんだけどさ、残念ながらめちゃくちゃ移動しづれえのこれ本当に。オッケー、ジャーク、向こうの方が早い。つらい。いや、あのね、この武器はポテンシャル解放すれば強いはずなんだ。残念ながらポテンシャルを解放すればというね、文言が必要なレベルには連動が必要。これは優秀なタンカーとしてはやれるはずなんだよ。まあ役割的には言っちゃ悪いけどワイドローラーと似てるんじゃないかな。タンクとしてシールドでやりつつ、まあ、適宜前行くときグレバリで守るっていうところが、まあ、グレバリと吸引機が違うけど、まあ、役割自体は近いところがあるんじゃないかなって思います。まあ、本当に役割自体が似通ってるだけで、メイン自体の火力が、あの、一応これ一角出せる武器なので、まあ、ワイドも一角出せるんだけど、シューター種であるという武器なのでね、そこの部分はまあ、考慮すべき点ではあります。ただ問題は、この3点バースト非常に当てづらいっていう点ですね。この音僕好きなんだけどさ、キュキュキュイーンって、ここキュキュキュイーンって、でもね本当に当てづらいの。ただしメイン結構遠くまで届きます。なのでそこをうまく利用できるといいですよね。一発のダメージはだいたい40ちょいくらい、確定3発分41かな、これだと。あとね、変なエフェクト出てますがダメージは別に上がっておりません。でしかも、3発綺麗に当てないとあの音鳴らないのでね、そう、3点バースト2回にまたがってしまうとあの綺麗な音鳴ってくれないの。違う違う、そうじゃそう、うわー、何この編成、敵も味方もやべえ。さあお相手はトライストリンガー2人にパブロとパブロヒュー、こちら側スプラシューターコラボと、H3 リールガン D、 そしてバレルスピナーのデコ。ただトラストの相手だとどうだろうね、うまくやれるかな。おー、うまい、ナイス。そっち、おお、そっち刺すかい。バリが残ってるうちに35までは持っていけた。どうだろうね、あそこの階段近くまで持っていけてるっていうのはどこ
がいい点なのかっていう感じだが、まあでもトラストが基本後ろにいるという関係上、このカウントまで持っていけたのはでかい。痛っていたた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 、トラストが2人いるの恐怖だわこれ。トラスト2人怖、下がりすぎて向こう側はカウントが爆速で減ってましたね今。させない、キャッ止めたー、ててやばい。トラストはね、大仏めちゃくちゃ高いから矛割り早いんだよ。やばい、はっ、けっ、ナイス、いいよ、よく今防いだ。僕も動かなきゃそりゃ狙えるよね。ナイス、さあとりあえずグレバリ貯めておきたい。うまい。さあよくよく考えるとメガホン3人いるのかこれ。どこいる、一応角位置出せるからね。はい逃げまーす、さよなら。うわっと、グレバリ、どこ逃げた、ほい、当たっ、よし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 、止めてる止めてる、うまい、ナイスナイスナイス、爆散してる味方ナイスでした。よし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 、うまいこと。でも今シールド刺さりましたね、やった、守りとしてちゃんとできた。まあそこでねキルを取れたらよかった場面も多かったんだけどね、パブロがシールドで詰まってた時とか完全に狙える場面だったはずなのに取れなかった、そこがちょっと惜しいところですが、ただシールドをうまく使って味方の援護はできたと、僕は思う。そんな試合でした。やったー。もうちょいこれの機動力がね高ければ、これこそスプラッシューター系の機動力、足元を高速で塗ってっていうことができるやつか。つくんだったら L3 の方についてほしかったな、 H3 リールガンじゃなくてって気はしますが、まあ一応これもシューターです。はい、一応ね、ものによっては結構重たいシューターではあるんだけど、まあそこの部分はあれど、一応はね確定ワントリガーで敵を落とせるだけの火力は持っている、そんなやつなので、問題はすげえ狙いづらいんだよね。あのチャージャーと違って3発がドドドっていう勢いで出るので、こうやるとね、塗りリセットした方が分かりやすいか、こんな感じでやると3発がここここここみたいな感じで結構分散して飛ぶんだっていうことがあるので、やるときもちょっと偏差打ちで、本当にもう敵を狙うときにもカメラとかを常に敵真ん中に向けつつやんないと、移動しながらだと角位置が取れないっていう、そう、ただただ正面向きっぱだと倒せないっていう状況が多々起こります。そこがやっぱり厳しいですよね。さあとはいえ勝利を重ねられているのは嬉しいこと、やったぜ。いやー、理想の守りに徹したムーブ、守りに徹したっていうかシールドとグレバリをうまく使って攻められたってことかな、味方を守りつつ。そう、ここ割りの時にただただ盾になるだけでも邪魔だし、グレバリっていうものは味方のビーコンとしての役割も果たせますので、まあなんかちょっと忘れがちな人多いですが、ちなみにこれスペシャル性のアップとかをやったらさ、バリアの耐久上がるけど、ビーコンみたいな感じでそのースーパージャンプの速度が上がるとかないのかな、何かで上がると面白そうだけどね。さあ
頑張りましょう。パラダイスゴリラ、すげえ名前の方がいる。お相手、ゴツガロンが2人、バレルスピナー、若葉シューター、こちら側 H3 リエルガンが2人いるんですけど、普通かぶらないでしょって武器が2人いるの、やばくね。シールドだらけ、やべえ、敵も味方もシールドだらけ。そうか、ゴツガロンもシールドだから、シールド武器が1マッチの中に4人いるんだけど、こんなにシールドだらけになることさ。しかも向こうはゴツガロンがさシールド持ちでさ、こちら側 H3 リエルガン D がさシールド持ちなの、すごくない？ただこのステージはねシールド持ち刺さります。これが強いんだよね、シールド。あーっと当たっちまった。ほっ、さあ、これ敵のシールドかい。そもそも味方にシールド展開するやついなかったわ。うん、いねえバレデコじゃんこれ。いつからスプラスピナーコラボだと思っていた。あ、くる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 。とりあえず通路を塞ぎます。うまい、グレートバリアリーフ。ここありなげえ、これうまい。とりあえず下ろしとこう。ちょ待っ、ただめんどくさい位置でデスっただけの人だこれ。まあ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 、まあ、すげえこちら側からじゃ狙いづらい位置になっちゃった。うわ、いるしか。マジかよ。適当にシールドぽーい。やばい。うわー、ナイスー、パラダイスゴリラが暴れている。パラダイスゴリラってなんやねん。さあ刺されていく。あ、てかバリア持ちいるわ味方にも。そうじゃん、今使ってる H3 リルガンブレバリだわ。そうだ、すっかり忘れてた。デス回数が多すぎて、待って、めちゃくちゃ文字すげえんだけど、うるしょっつおーとなってる。めちゃくちゃ目立つんだけどこの文字、なにこれうるしょっつお、シャッツオみたいな書き方してんじゃないよ。ほっ、側面やばい。グレートバリア、やられたー。若葉つい、やっぱ若葉バランスいいよな。若葉こそこの編成だと面白かった気もするけどな、このサブスペ構成だったら。マイナーのね、やばい、バレスピか、あれ若葉だね、これは。ここにいるのは、ほっ、あ、ダブルキール、ワイプアウト。させるわけにはいかにゃ。戻るしかないね。あそこ敵に見られてる状況は死ぬしかないじゃない、もうみんな死ぬしかないじゃないっていう状況なんで、もうダンクされてないだけじゃん。もう小割り遅っ、これマジ遅え。さよなら。この状態で落ちるのは得策だったかな。
割ってくれればいいんだが、取られちゃうか。この秒数でやることじゃなかったな。ちょっと秒数見てなかった。ちょうどデスする寸前に10って出始めて、やべえやったって思ったけど、ここ取られたくないから真ん中に戻したいじゃん。いやー、見ておかなきゃいけないですね。これは先輩やってるわ。いや、かわいい。いや、そのスピナーのところの武器ポーズ、かわいいよな。さあ、これは編成事故に近いぞ。バレスティと何が、そもそも何が同じ武器グループにいるのかわかんないんだけど、見る限りだとゴツガロンと H3 リールガン同じ位置にいるっぽいよね。で、スプラシューターと、スプラシューターは若葉シューターで、バレスピが、バレスピとバレデコが行ってるから、まあ多分ゴツガロン等だよね。やべえ。あー、よかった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 。H3 リールガンが続くかと思ってよ、連投で。2人体制はさすがに編成事故だって。さあ、やるしかねえんだ。ただまあ一勝できているのでちょっと気は楽です。願わくばメインで角位置取りたいよね。キュイーンって音出したい。ただキュイーン、この音、これこそね、本当にこの武器を使っている真の理由みたいなところあるからね。みんなこの音聞きたいから使ってるでしょ。それ以外 H3 リールガンをあんま使う人いないと思うよ。これ気持ちいいって使う。あくまで個人の感想です。ホランチ秋違う、区切るとこ違う。お相手違うな。これホランチ秋じゃなくてホランチ秋になってる。さあ、お相手やべえんだけど、ジムワイパーにスパッタリーヒュー、必戦必戦ヒューだね。こちら側はシャープマーカーネオが2人、H3 リールガン、H3 リールガン D からの、スプラローラーです。やべ。ジムはここ。残念勝。ほっ。OK。ナイス。乗ってった。取られてる取られてる。さあ、あそこ引けたらめちゃくちゃ有能だったところなのに、ほこわりが投げ、うわー早い。イカロールしたかったんだけどできなかった。これほこのルールめちゃくちゃ弱いんじゃない？今更だけど、てかあの味方に依存するわ。これほこわりが弱すぎて、向こうにボールドマーカー1体いたら、多分 H3 リールガン4人で戦っててもね、あのほこわり負ける気がする。はい、オッケー。味方を守る、守るくんです。味方守るくんです。なんかすげえ防犯ブザーの名前みてえな。なんか安心携帯味方守るみたいな、すげえなんか CM にありそうな名前してんじゃん。これで数学も安心だね。安心圏内味方守る新登場。やられた。あ、やった。スパヒュー。さあ、ジムワイパーが頑張っている。でもあれ敵なんだよな。なんかジムワイパー弱体化受けすぎて、ちょっとさ、ちょっと見ると応援したくなっちゃうんだよ。角位置、これがやりたいから僕は使っとるんじゃい。ナイス。上残念。お前らにこの地は踏ませんよ。あれ、もしかして、もしかしなくてもさ、これやべ、うわー刺される
防いでるマジで、なんで、なぜ防げたし、止めろさあ、頑張ってるな、めちゃくちゃローラーすげーけど、これまずいか、割らせん、うまい、割らせないように敵の妨害にこれ使うのがうまっ。待って、めちゃくちゃまずいところで、おい、はあ、刺される、くぅ、必戦がきつい、これ割らせてはいけない、ナイス、このタイミングはめちゃくちゃナイス、カモン、ヘイ、カモン、カモン、うまい、バーン、マジで必須見えねえな、え、ちょ、なんか2発ぐらい外してないか、あれ敵にはつかねえからな、チッパにはつかねえからな、一応言っとくけど、あ、早い、早いし、イカロール下手くそ、横にイカロールしようとするからこうなる、やばい、やば、ばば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 、ナイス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 、ふっ、ほっ、ナイス、ちょ、当たってない、うまいうまいうまい、シャップ馬のネオが頑張っているが、これはまずいかもしれない、さあやめろー、マジで矛張りがダメだ、ダメだ、味方がいないと矛に関して何も触れない、いや、矛のルールは苦手か、シールドとね、シールドとグレバリという編成は矛に刺さるんだけど、いかんせんメインが矛に向いてなさすぎる、いやー申し訳ねえ、ただ待って、最後いたのって誰だ、最後敵がいたのってスパヒュー、あれそもそもスパヒューっていたっけ、敵に、あ、いたよな、サメ使ってきてた印象あるけど、いやにしてもさ、確かにスパッタリーは強いよ、ホコ割りには、にしても秒で押し切られすぎじゃない、拮抗するとかすらなかったんだけど、やばすぎ、もうちょいホコに対するダメージを上げてくれ、これ今までマイナーすぎて誰も使ってないから文句出てないだけレベルだぞっていうレベルに、マジで矛弱すぎる、割れない、全然割れないで、あのメインしか攻撃手段がないから、サブで割れないから、もう割られるの前提でシールド置いて取りに来るやつを倒すぐらいしかやりようがないっていう、そんな感じがしましたね、はい、だいぶ厳しい気がしました。ということで、ここまでのご視聴ありがとうございました。これの編成で一勝できたのは味方が強かったっていうことのが理由としてしっくりきてしまいますね、これは。いやー、まあうまくシールドとかをやればいいんですが、味方がちゃんと動ける人っていうところを踏まえた上で、この武器がうまく刺さってくれると最強化するっていう、要塞が完成するには味方がまずは優秀であるという点が必要になってきますね。例えばカーボンローラーデコとかだったら、キルで味方をさサポートして、でもう前線で暴れまくってるだけでいいけど、これに関してはね、本当にキルを取りに行こうにもキルしづらいし、移動しようにも撃ってからこの移動までダダダッやってから潜れるようになるまでが結構長いんだよ。だからこれの部分の隙がでっかすぎて、1対1で打ち合うのに向いてない
本当にもう角1で攻めるか2発3発目で絶対に仕留め切らなきゃいけないっていう状況になってますし、結構厳しい。一応は対面強い人はこうやってシールドでねやってウェイってやるんだとは思うんですよ。確かにこれをやると強いんだけど、ゴツガロンでいいじゃんとかさ、黒ガロンの黒デコでいいじゃんってなってしまうね、ケルビンでいいじゃんってなってしまうので、あ、メインは強いけど僕は扱える気がしないですね。普段からシールドを使ってゴツガロンとかでやってる人とかだったらむしろうまくやれるんじゃないかなとは思いますが、うん、どうなんでしょうね。少なくとも僕はしばらくの間扱える気はしなかったです。はい、ということで今回はここまでといたしましょう。ここまでの動画ご視聴ありがとうございました。一度使ってね、これ扱える、むしろ無印よりこっちの方がいい、めちゃくちゃ強いんだけどっていう方はね、コメントにてぜひ使い方を教えてくださるとありがたいです。それではここまでのご視聴ありがとうございました。じゃあねー。